分室の扉を開けて、再び図書館に戻ってくる。モーコに言われた方向へ、書架の間を抜けていくと。あ、誰かいるよ。あれがリトって人かな。おお。制服を着た女子生徒の姿が見えた。かわいい。小柄で、さっきモーコが読んでいた本よりさらに一回り大きな本を胸に抱いている。すみません、リトさんって方ですか？お前らが声をかけると、すっと顔を上げて、俺たちを目に留めて微笑んだ。どうやらこれがリトらしい。モークよりは愛想が良さそうだ。いらっしゃい、カラスマコ太郎。そちらは古賀みちるね。あら、意外と落ち着いてらっしゃる。あと目がすごいな。目の力やばいな。作画の妙というか、このなんかすげえなんかその吸い込まれる感じの目が怖い。ちょっと意図的なんだろうな。ああ、知ってるなら話が早いな。ええ、聞いてるわ。特殊事案調査分室の新人にして皇帝の彫像を踏み壊した犯人。う、あ、はい。いろいろありすぎて忘れかけてたことを。ミストにはすでに遭遇済み。夜の世界も見ているのよね。ミスト？あら、昨日封印するところを見たと聞いているわよ。疎ましいものの幻を映す鏡。ああ、あれか、確かに見たけど。思い出したくない。それで私は何を話せばいいのかしら。全部。ずいぶん大雑把ね、古賀みちる。ちゃんと名前をフルネームで、この感じの落ち着きで、このトーンで呼んでくれて、ちょっとゾクッとするな。大雑把も何も、本当に具体的なことは何も聞いてねえんだよ。うん、そのミストとか夜の世界とか一応見ましたけど、まだピンときてなくて。なるほどね。なら初心者向けの一番基本的な内容からかしらね。彼女は小さくうなずいてみせて、薄く浮かべた笑みを収めると語り出した。この天秤瑠璃学園はもともとクラール・ラズリットという一人の魔術師が作った魔術とマギアのための学園なの。あら、どうしたの？いや、分かってはいたつもりだけど、突然日常生活とは関わりない単語が出てきたんで。どうぞ続けてください。世界中に散らばる失われた数々の魔術や特殊な力を持つマギエ、つまり能力者たちを集めて保護封印するのが創設された目的よ。だから学園自体が大きな魔術装置になっていて、内部には様々な仕掛けが施されているの。そういう意味では外界とは隔離された特殊な場所ということになるわね。なるほど。そんなとんでもない学園だから、あんなおかしな入学案内が送られてくるわけか。納得はできたが、状況はあまりいいとは言えない気がする。あの入学案内のことや学園長の行動、叶えたい望みの真意は気になるが、まあしばらくは様子見しておいた方がいいだろうな。学園について把握できてないことが多すぎる。あの、根本的なことを聞いてもいいかな。そもそもその魔術って何なんでしょうか？魔力を消費して引き起こされる奇跡的な現象の総称よ。奇跡的って何でもできるのか？そうね、何でもというと語弊があるけれど、でも消費する魔力が多ければ多いほど現実ではありえないことが可能になるわ。この学園は大きな魔術結界の中にあるから、
外よりは魔術が行使しやすい状態になっているわね。ここがそういうところってのは誰でも知っていることなのか？いいえ、現代ではこの学園の真実の姿を知る者はほとんどいないわ。表向きは普通の学校として運営されている。そういや、一般の生徒は夜の世界のことも知らないって話だったな。じゃあ事情を知ってるのは？知っているのはごく一部、主に風紀委員会と学園長周辺、そしてあなたたち特殊事案調査分室。俺たちね。あなたたち特殊事案調査分室は、特殊な環境下であるこの学園で起こる不思議な出来事を解決するための部署。それは聞いている？まあ一応。そうなら基本はそんなところね。他には何から聞きたいかしら？そうだな。ああ、なるほどね。まあ一個ずつ行こうや。魔力ってのはどういうものなんだ？それがあれば魔術が使えるって言ってたけど。絵本のように呪文を唱えて何でもできるというようなものではないわ。ミストのような魔術道具を操ることができる力と言った方がいいかしら。ただしマギエ以外は。だけどマギエ、普通の人間とは桁違いの潜在魔力を持ち、魔術道具なしでも魔術を現実に具現化させるもののこと。潜在魔力？普通の人間は表面に現れず内に潜んで存在する潜在魔力を持っているの。これは体力と同じで、人によって総量にはばらつきがあり、消費すればなくなり休むと回復する。つまり魔力ってのは誰にでもあるけど、人によってどんだけあるかは違うってわけだな。中でもすげえのがマギエと。そういうことね。そして魔力とは別に魔術耐性というものもあるの。これは他者からの干渉に対する耐性で、生まれつき有無が決まってるわ。何かしらの道具で補強することは可能だけれどね。ここら辺重要になってきそうだな。何やったっけ、あの異物相手に戦う時にそういう保護具みたいな、あのなんか黒風紀委員の黒制服とかも多分そういう感じなんだろうな。うん、その耐性ってのがあると魔術は効かねえのか？いいえ、全く効かないということはないわ。耐性のない人よりはほんの少し魔術的な干渉に耐えられるというだけよ。でも例えば大規模な手順の必要な繊細で複雑な魔術ならば、効かないと言ってもいいかもしれないわね。じゃあ魔術耐性は持ってた方が得なのか？一概にそうとは言えないわ。例えば獅子型に牛尾には魔術耐性があるけれど、烏丸小太郎には全くない。ないんだ。その代わり烏丸小太郎の潜在魔力は獅子型に牛尾よりも多いわよ。魔力と魔術耐性は反比例するものなの。へえ。魔術に対する耐性がない分、自ら魔術を行使しやすいということ。へえ。なるほど。例えば炎を抑え込む力が体に働いとったら、その抑え込む力で自ら炎を出す魔法が使えないみたいなことか。その自らの力によって自分が出す炎ですら抑え込んでしまうからっていう理屈やろうな。俺は？何気に聞いてみると、リトはなぜかじっと俺を見つめて首をかしげた。なんだか不思議な感じがするわ。これはあれか、この目がなんか関係しとるんかな。まあ、こうやって目をちょっと特徴的に描いとるわけだし。不思議？ミッチーって普通じゃないの？魔術耐性があるようにも見えないのに、潜在魔力もほぼなし。あまり感じたことがない気配よ。おーん。なんだそりゃ、ただの役立たずじゃねえか。役立たずかどうかは、まだ判断できないけれど、不安要素であることは確かね。
それはフォローしているのかしていないのかどっちなんだ。あ、もしかしたら学園長のあのなんか液体の瓶って、あの魔術反応とか見るためのやつだったのかな。どうなんだろう。あまり追求してこれ以上言われても困るし、聞かないでおくか。他に聞きたいことは、まあ、行こうぜ行こう。ミストってのは何なんだ。ミストというのはこの学園が管理している魔術道具のこと。管理。この学園の創設者クラール・ラズリットは魔術的な要素の含まれた様々な品物を世界中から集めたの。そしてそれらの品をこの図書館のさらに地下にある宝物庫に保護、もしくは封印して管理しているのよ。クラール・ラズリットの残したものとしてこの学園にある魔術道具は総称してミストと呼ばれるようになったの。ミストと、おっと失礼。ミストというのは残した品という意味よ。このミストってのは誰でも使えるのか。基本的にはね。ただしミストは扱うのに使用者の潜在魔力を必要とするわ。魔力が足りなければ何らかの代償を求められることもある。だ、代償って。代償が何であるかはミストによるわね。そして困ったことにミストは自らの力を必要としている人間のもとへ現れる、もしくは人を引き寄せる傾向にあるの。おう、ということはあれか、小太郎が小太郎のあの怖い怖い言うとったやつで、あの鏡もそうなのか。遺品が勝手に、遺品っていうかミストか、ミストが勝手に必要としてそうなやつのところへ行っちまうのか。そうよ。そうやって漏れ出ていったミストの回収も特殊事案調査分室の仕事の一つ。夕べの鏡みたいなのとか。あれもそうね。獅子型に牛尾が回収してきてくれたから今はもう宝物庫に戻したわ。他に漏れてる遺品、あ、じゃあミスト遺品でいいわ、もうめんどくせえの遺品は今のところないのか。それはわからないわね。なんでだよ、宝物庫に入ってチェックするとかしねえの。それは無理なのよ。侵入者を防ぐために宝物庫にはそもそも人間は入れないの。ミストは入り口まで持って行ったら自動的に回収される仕組みなの。入れないんだ。昨日猛虎が鏡に札みたいなのを貼ってたけど、あれは。時を止めよ。あ、確かに牛尾さんが使ってたあの札で動かなくなってた。あれはあくまで応急処置、一時的なものだから効果は 2,3 日しかないのよ。そうなんだ。つうか、なんでもっとしっかり封印しとかねえんだよ。その封印を壊したのはあなたたちよ。やっぱりか。え？彫像。ああ、あれなの？ええ、あの彫像が宝物庫からミストが飛び出さないように抑制するための封印よ。あの封印がなくなったことで校内にミストが現れる確率は飛躍的に上がったわ。だからあなたたちは特殊事案調査分室に配属されたのでしょう。まあ弁償みたいなもんだな。そう、そうか、すいませんでした。頑張ります。こりゃ逃げ道ねえわ。参ったな。他に聞きたいことは。で、夜の世界について。夜の世界ってのは一体何なんだ。私にはわからない。わからない。ここにはそのことについて記した本はないの。へえ。つまり何か、この子の知識っていうのはこの図書室の本が元なのか。ならここにある本なら全部読んでて知っているってのか。つづら織坂不人から聞いたことなら話してあげられるけれど。あ、ああ、学園長のことか。それでいいよ。
この学園で行われていることはね、大いなる魔術の循環なのだよ。はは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 。は受ける。ひっ、口調は普通でいいんだが。そう、でも綴ら織坂不人に言われたことそのままよ。なるほど、素直だな。最初から思ってはいたけど、この子もやっぱり普通じゃねえ。しかも魔術の循環ってなんだよ、ますますわかんねえよ。あら、ん？時計塔の鐘の音が響き、昨日感じたままの浮遊感とともに夜の世界が押し寄せてくる。毎回この演出が入るわけじゃないと思うから、多分これで最後だろうな、フルの演出は。図書館の様子はさっきまでとあまり変わっていない。あまり生徒が来るような場所には思えないから、ここは夜の世界の影響は少ないのだろうか。まあ確かに大いなる魔術なんだろうけどよ。さっきの分室の部屋もあんまり変わってないのかな。確かめてみたらいいわ、ちょうど。とリトは視線を俺たちから図書館の奥へと向けた。そっちは我らが分室だ。どうやらお客さんが来たみたいよ。お客さん？ええ、調査かもしれないわ。戻った方がいいんじゃないかしら。そっか、じゃあ戻ってみるわ。あの、どうもありがとう。こちらこそ、また来てくれると嬉しいわ。ひらひらと手を振ってリトは俺たちを見送ってくれた。愛想はいいけど不思議な子だ。よっ、妖精？そうだよ。ねえねえ、何を困ってるの？妖精さん、そうなんだ、本物なんだ。何を困ってるの？なくしたものなら探してあげるよ。え、本当？本当だよ、得意だよ。すごい。あのね、鍵なんだけど。どんな鍵？妖精か。あ、巫舞先輩。でもさ、妖精の物語的な話で言うのであれば、妖精ってのは人間を惑わせてその妖精の国へさらってくっていう話もあるんだよな。これがもしかしたらそうなるのかな。そうでもない限り、こんな都合のよく妖精が突然登場したりはせんやろ。何の脈絡もなくか、都合よくじゃなくって。戻ってみると分室に来ていたのは巫舞さんだった。村子もは一緒じゃないようだ。いや、お邪魔しているよ。どうも。どうしかしたんすか、さっきの幽霊の件とか。いや、幽霊の方は報告してから見回ってみたが、やはり見つからなかったよ。どうやらよほど逃げ足の早い幽霊のようですね。その件について特査分室への調査依頼は？まだだ。学園長の指示もあり、
風紀委員会でもう少し調べてみることになった。なら他に何が？いや、ちょっと気になってな。と言って巫舞さんはなぜか少しだけ苦笑した。あなた方がまだ分室へ行ってなかったと聞いて心配になったそうですよ。ああ、なるほど、そういうことか。意外と面倒見がいいな、この先輩。え？うん、その例の地図があんな状態だったからな。ああ、まだ迷ってると思われて？いや、まさかとは思ったんだが、やっぱり気にしすぎだったようだな。律儀な人だな。学園長にも困ったものです。ふうと猛子がため息をつく。猛子だって昨日は放置だったろ。私は封印したミストを早急に始末する必要が。猛子になったのか。猛子になったのか。笑いを含んだ巫舞さんの声がした。見ると面白そうに目を細めて猛子の顔を見ている。不本意ながら猛子は例によって表情こそ変えなかったが、微妙に罰の悪そうな平坦な口調で言う。ちゃん付けは嫌だって言うもんで。ふーん、子供のような呼ばれ方は好きではないもので。と巫舞さんは猛子の澄まし顔に目を向けた。なんとなく疑問の色が浮かんでいるように見える。何ですか？いや、獅子ヶ谷さんでもごまかすことがあるんだなと。私が何かごまかしたように感じましたか？珍しく驚いた様子で猛子は巫舞さんに問い返した。巫舞さんは申し訳なさそうに苦笑する。いや、すまない。私はたまに一言多いな。猛子、なんかごまかしてたのか？子供のように呼ばれるのが嫌なのも嘘ではありません。うん、そうみたいだな。すまない。いえ。つまりおそらくは他にも嫌な理由があったってことだろう。かわいい？牛尾ちゃんだから牛、牛、もうちゃんとか？やっぱそこは含みがあったんだ。どうだろう。今からこうやってベラベラ喋るのもあれかもしれんけど、例えば、今はおらんけど、幼い頃にめちゃくちゃ仲良かった親友が自分のことをちゃん付けで呼んどって、その頃をちょっと思い出すから嫌だみたいなさ、まあ、よくありがちな過去の出来事なわけさ。あの時のリアクションも明らかにおかしかったしな。ごまかすということは俺たちに理由を話すつもりはないんだろうが。なぜ私がごまかしていると思ったのですか？それが私にもうまく説明できないんだ。ただ直感的に違うと感じることがあるとしか。勘が鋭い人だ。勘がいいんですかね。相手の言動の違和感を感じ取れる天性の素養があるのかもしれませんね。へえ、すごいですね。そんなかっこいいものかどうかわからないけどな。照れくさそうに巫舞さんは顔の前でひらひらと手を振り、さらに何か言おうとしたが。なんだ？誰か来たみたい。邪魔するぞ。バンと勢いよく扉が開くと同時にやかましいやつの声がした。巫舞さん、やっぱりここでしたか。ああ、村雲、何かあったのか？巫舞さんこそこんな僻地に何の用ですか？僻地かよ。うるせえ、口出しすんじゃねえ。僻地が嫌なら辺境だ、こんなところ。こら村雲、すまないな。どうも彼は口が悪い。知ってます。人のこと言えんのかお前は。もう人様の部屋で揉めるんじゃない。風景演出に戻るぞ。じゃあ失礼する。いえ、お疲れ様です。大体お前は後輩のくせに。って、
ミブさん、待ってください。さあ、想像しい男だな。誰かさんのせいで倍増してますが。だよね。ああ、扉ちゃんと閉まってないし。村雲が慌てて出て行ったので、閉まりきっていなかった扉をおまるが閉めに行く。うん、あれ？あれ？ああ、関係なかった。ん？どうした？なんか、落としていったみたい。なんだそれ？手錠？風紀委員の備品ですね。あいつら手錠なんか持ってんのか。稀にですが、ミストのせいで錯乱した生徒が暴れるなど、拘束の必要な事態が発生する案件があるんです。ああ、なるほどね。あ、鍵もあった。どれどれ、ちょっと見せてみ。うん。で、なんで俺の手まで引っ張るの？おお、刑事ドラマみてえだな。わあ、外れなくなったらどうするのさ。鍵あるじゃん。ほら、簡単に外れるし。あ、ほんとだ。じゃあ仕返し。あれ、おまる、下手だな。もっと輪っかを手首にまっすぐ当てるんだって。こう。おお、はまった。綺麗にはまると結構スカッとするよな。だね。やってみるか、もうこう。はしゃいでいると、モーコはいつの間にか俺たちを完璧に無視して、書物に視線を落としていた。そうやって油断してるとだな。勢いでモーコの右手に手錠をはめてみる。ほれ、逮捕。自分の右手首にはまった手錠を一別し、モーコは、絶対レイドの視線で俺の顔を見上げた。おまる、鍵取って。うん。怖い沈黙に耐えられなくなり、おずおずと空いた右手をおまるの方に差し出す。鍵、あ、机の上だ。机の上だね。まさか。うん、それ。そこに繋がってくるか。見つけた。鍵見つけたよ。は？どこから飛んできたか、背中に羽の生えた小さな女の子のような生き物がひらりと机の上に舞い降り、鍵を抱きしめる。妖精？本物？妖精？鍵見つけた。ありがとね。ちょっと、女の子も鍵は鍵でもっと具体的な、どんな鍵か教えんと。え？ちょ、いや、え？妖精は手錠の鍵を抱いたまま、ふわりと部屋を横切って飛び去っていった。なんなんだ？あ、鍵。あ、事の重大さに全員が気づいた。ああ、思わず呆然と見送りそうになったが、慌てて妖精を追いかけ走りだと。おわっ、急に引っ張らないでください。なるほど。あ、悪いけど急げよ。扉の前でつまらないで、逃げちゃうよ。くそ、どこ行った。こっちは出口じゃありません。こっちだっけ。そっちで、だから引きずらないでくださいと言ってるでしょ。ああ、すまん。うん、ダメだ、見当たらないよ。出入り口の方を見に行っていたおまるが途方に暮れた顔で戻ってくる。逃げられたか、小賀くん。え？
どうしてくれるんですか？さっきよりさらに冷たい目つきで金属の輪のはまった腕を持ち上げ、猛虎が言った。ダメ元で輪のつなぎ目を引っ張ってみた。びくともしなかった。どうしよう。それは私のセリフです。いや、うん、俺のせいだけどさ。手錠をはめたのは俺だけどさ。ついさっきあれほど揉め事を増やさないでくださいと言ったのに。わかってるよ、悪かったよ。けどなんだよあの妖精、あんなもんが飛んでくるなんて思わねえだろ普通。論点をすり替えないでください。どうするんですかこれを。どうって、そりゃああ武器のところに予備の鍵とかないのか。残念ながらこの手錠の鍵は風紀委員一人が各自で管理している一つずつしかありません。探す。とりあえずさっきの妖精一応探してみるか。結論だけ言おう、いなかった。